シーリングの撤去打ち替えの場合、こういうふうにカットした後にラスターバケでしごくとですね、取り切れてない、こういうカスですねがくるくる回ってポロポロ取れるんですよ。でそうするときちんときれいに撤去できていることになるので、ラスターバケでこするときですね。